皆さんこんにちは。丸ごともないですね。まあ、今回は、まあね、こちら、これです。むしろ、ネットニュースになっちゃいました。まあ、ついにね、あんな、まあ、愛好のおばさんが上げてた動画だけでなく、全国に知れ渡りましたね、今回の事態が。非常に悲しいですね、こういうことがあると。まあね、どうしてこういう風になったかって僕なりに考えるんですよ。まず一つ目は、あのおばさんがなぜか告訴したことを堂々と YouTube にアップしたことですね。それによってまあかなりの人数が知ることになりました。もし仮にあの人がですね、まあアップせずに告訴するだけだったらいいんですよ。はい。ただまあそれがなぜか動画にアップしたせいで、このようにネットニュースにもなり、結構な大事になりましたね、今回は。はい。まあ、もしこれでね、今後爬虫類飼育者に規制がかかるだの、そういったことがあるととても迷惑です。下手すると、まあ、ハツカネズミを餌として与えたらいけないとか、餌としての販売が禁止になるかもしれないです、生き餌が。そこまではなんないと思うんですけど、もしかしたらなんですけどね。こういったことがあるととても迷惑ですね。非常にやりづらいただきたい。まあこちらにある通りね、見たらわかりますよ。まあ必要以上の虐待をして与えたと、正直に言います。強調して与える瞬間をスローにして強調して与えたと、僕が見た記事でそうなってました。別にまあ強調して見せたところで変わらないですよね。別にそれは編集であって虐待ではないのかなと僕は思います。まあ、ただ単に餌を与えただけで虐待っていうのはおかしいと。生きていようが死んでいようが、それはもともと生きていたものなんで、生き餌を痛めつけて与えているわけではない以上、それは虐待には入らないと僕の見解っていうか、僕の考えではそうなってますね。まあ、ただ中にはね、コメント欄に湧いていたように、まあね、某すごい有名な爬虫類 YouTuber さんのコメント欄に湧いていたように、まあ、踊り食いを規制するべきだの、アホみたいなコメントもありましたよ。うん、バカすぎる。それとこれとは話が違いすぎる。まあ、話はそれました。まあ、ここにある通りね、そういうことなんですよ。別に誰も痛めつけようとしてあげたわけじゃないと僕は考えるわけですね。どうしてこういうことになったのか、本当にまあね、お互いモラルがないですね、爬虫類 YouTuber の、まあ、和也さんも、それにまあね、愛護団体の人も、こちらも本当にモラルがない、うん、常識がないんですよ。はい、正直に言いますと、僕も常識はないです。お互い常識がないんですよ。だからこういう風になるんですよ。子供の喧嘩みたいにしか見えないですよね。片方は正義面。もう片方は言い訳気味の、まあね、ちょっとやっちゃった人。まあね、本当にちょっとね、うん。個人が楽しむ分ならいいんですけど、こうやって爬虫類飼育者全員に、まあ、こういうことが及ぶのはちょっとやめていただきたいと。もちろん今回の原因は、爬虫類飼育者の年齢虐待さにあると私は思います。確かに YouTube にアップした以上。ただそれをさらに YouTube にアップした愛護の方にも、まあ責任はあるのではないかなと。まあ責任っていうかね、向こうとしては何も思ってないと思うんですよ。まあまだこの件については何も規制も爬虫類飼育者になってないんで、まあいいんですけど、まだいいんですけど、まあ、どんどんこういう声をしたり YouTube に上げて、なんか爬虫類飼育者悪のように扱うのはちょっとやめていただきたいと思います。まあこの動画がね、まああの人が見てくれるはずがないんですよ。見てくれるとは思ってないんですけど、まあ、この動画を見ている、今の人が仮にこの動画を見て YouTube にもし自分が爬虫類の動画を上げようと思った時に、生き餌を使って再生数を稼ぐっていう行為をやるっていうのは別に否定はしないんですけども、そういう動画は参考にもなりますし、ただまあそうですね、例えばまあハムハム探検隊っていう方だったり、まあ、あの人もすごい人なんですけど、まあね、ああいうやり方をしたりだとか、あとはまあ爬虫類業界全体に迷惑かかるような、まあ、前回の特定のヘビですね、オリーブパイソンもそうですよ、実際。まああれもまあ爬虫類 YouTuber 一人の行動によって飼育が禁止の日々にもなりました。うん、こういったことはちょっと本当に全体に対して影響が与えられて全員が迷惑するんですよ。そういうのはちょっとやめていただきたいですね。なのでこの動画を見ている人は今後まあ YouTube に動画アップする際、ちょっとだけその動画アップしていいのかなっていうのを考えてからアップするようにしてください。からは以上です。別にそれを上げようが上げまいが、結局はその人の判断なんですよ。
僕が何と言うかあげる人あげますよね。それはまあ僕の判断ですからないんですよ。その人にしか判断できないことなんで、まあ今後どのような影響があるのかっていうのを考えてね、うん、皆さん行動していってもらいたいと僕は思いました。まあ正義面するのもいいんですけど、ちょっとそういうのもね、ほどほどに、仕方のないことっていうのを受け入れてほしいですよね、うん、お互い節度を持って。お互い動物好きなんだからね、どうしてそこで分かり合えないのかなと僕は思うんですよ。爬虫類好きで動物好きだって、爬虫類も動物じゃないですか。お互いなんかまあね、何爬虫類はダメだっていう人もいるとは分かりますけど、まあ別にお互い動物好きなんだから、そこまでまあ共存し合えない中でもないと思うんですよ。別にその中でね、ちょっと少し考えて行動していきてもらいたいなと僕は思いました。まあね、この動画がまあいろんな人に届けば僕はそれで嬉しいですね。うん。ということで今回はここまでですね。はい、ご視聴ありがとうございました。